じゃあやるか。久しぶりだね。いやー、これ通話取るのは久しぶりだね。相当そうだよね。うん。ジェミニアイの打ち上げでございます。いや、お疲れ様でございました。お疲れ様ですけど、キャンサー杯も終わったのよ。2ヶ月前だよな。本当だよ。レオ杯がね、これから始まろうという感じですね。そう、もうレオ杯が始まりますよっていう発表までなされてるからね。いつからなんだっけ。まだ日付は決まってないんじゃない。8月末か。決まってないんだ。まあ、お疲れ様でした。動画ね。いやいや、本当に。この間ね、ようやく上げ終わりまして。そちらこそ、投稿作業お疲れ様でした。優勝おめでとうございます。ありがとうございます。負けたんだよ、俺は。そうね、ガミさんの動画の話からいきますか。そうしますか。頑張ってね、育てたんだけど、馬娘は。うん、ゴルシも、途中でスタミナ、持った状態からスピードとパワーに振り直して、うん、育成し直して、ね、これならいけるっていうチームを作ったはずなんだけど、まあやっぱ一発勝負だね。まあ、最終的には、うん、運ですからね。そうなんですよね。どんなにやり込んでる人でも勝率 100% は無理だからね。無理だからね、うん、賢さ1200にしたってスキルが発動しない可能性ゼロじゃないからね。そうだね。そう、ステータスオールカンストでも負ける可能性があるゲームですよ。うん。しかもあれだっけ、ジェミニ杯はまだ、あの決勝戦はあれだよね、調子もランダムだったんだよね。調子ランダムだったんじゃない、普通以上ではあるけど。キャンサー杯は絶好調固定だったはずなんで。そうでしたね。ね。まあ、まあ、悲しい。悲しいよな。たらればはいくらでも言えるよ、そら。やっぱどうしてもね、あの、チャンピオンズミーティングのイベントだと、勝つか負けるかの部分が結構、そこが焦点当たる部分になっちゃうからね、それ以外のところでなんか、見つけられればね、いいんだけど、イベントの性質上ね。それぞれの育成を見せてるわけでもないから難しいね。うん、育成を見せてたらさらに悔やむだけなんだけど。そうね。まあでも動画の構成的には負けてよかったかなとは思うけどね。構成的に一応それで俺が負けたから俺の動画を先に回して、最後、稲葉がウイニングライブをつけれたから、うん、そうそうそう。ガミのウイニングライブなんか編集凝ってたじゃない。俺のチャットも載ったしね。ガミのチャット。もう使えたからな。あれびっくりしたよ、俺。ちょうど撮ってた時だったから。そうね、うん。すぐ返信返ってきて、今撮ってんだけど映っちゃったよ、みたいな。あれ、うん。ああ、ちょうど今ガミも見てたんだって思って。あれ、俺の気分としてはもう完全にあれですよ。7人の悪魔超人編でマウンテンと戦ってる時のテリーマンです。あの、シューズの、ね、紐がね、切れることによって、あの、仲間のアイドル超人たちが倒れていくことを察知するっていうシーンがあるんですけど、ロビン・マスクかみたいな。紐でわかるの。紐でわかるんだよ。これはロビンの紐だみたいな。どんどん切れていくんだよ、紐が。へぇ。俺はウルフマンの。俺もその気分でしたね、完全に。ガミが。お前は直接俺から聞いてるからね。いや、あそこもう完全に負けられないなってなったよね。ああ。これは、俺が負けたら多分、全没なんだろうなって思って。そうだね。すごい。動画にできないね、二人とも負けてたら。一応、ジェビニ杯は俺はね、ラウンド1とラウンド2が結構いい感じだったんで、動画的にね、うんうん、動画で撮ってたレースが良かったんで、これボツは痛いなと思いながら、ちょっと祈りながらね、決勝を見てましたけどね。祈るしかないからね。うん、あの勝率8割だから、5回に1回は、ね、負ける算段ですからね。そうですね、うん、この1回が決勝 に普通に引くからね。引くよね。
て育成ウマ娘ガチャで星2を引くぐらいの確率じゃない？そうだね、そうだね、確率で言ったら、ね、お俺キャンサー杯も負けたしね。キャンサー杯の話いきますか、もう。あ、まあまあ動画にはしないんだからね、結果ぐらいはいいんじゃないですか。うん、俺は一応キャンサー杯も優勝したんで、うん、3冠達成なんですけど。おめでとうございます。エースとして使ってたキャラクターは何ですか？せーので言い合いましょう。せーので言おうか。うん、せーの。せーの。セーンスカイ。だよね。そうなんだよね。もうキャンサー杯はね。俺もね、キャンサー杯はグレードリーグに移行しまして、オープンから。そう言ってましたね。そう。でも、結局、ラウンド2までは勝率 70% 以上はキープしてたんですよ、3人で。うん、決勝でセーンスカイの地固めが発動せずに、負ける。うん、地固め星雲スカイね。そうですね、うん、地固めからの中盤スキルで1位キープして固有発動させるっていう王道中の王道の星雲スカイを作ったんですけど、うん、俺もですそうなんだよね、キャンサー7月のイベントはねマイルでね、うん、東京マイルだから、なんかまあ安田記念ですかね、安田記念以外にもいろいろあるんだけど、そうですね、安田記念のルールでしたね。うん、全然関係ないんだよ、セーンスカイ。だからね、こういうスキルがハマるんですよね。そうですよね。こういうスキル出たらほぼほぼ勝つよな。終盤入った瞬間に一気にトップスピードになるから、クワッと離すよね、他の馬娘たちを。そうだね。っていうのがもう多分ルームマッチとかの研究で出回っちゃってたから。そうだね。完全にセウンスカイ環境と、それに対してどうメタを張るかみたいな感じになっちゃってて、うん、安田記念で実際に勝った馬娘を活躍させるみたいのは難しかったと思うよ。俺も一応ね、ガミとはキャンサー杯はもう動画としてはやらなくていいよねみたいな言ってたんだけど、そうね、うん、撮ってはいたんだね俺。あ、そうなんだ。ラウンド1 うん、ラウンド1は撮ってて俺ね、23連勝したんですよ、セーブして。やば!1 日で20レースできるじゃん。そうね。うん、だから1日目は40レースだね。全勝したんですけど。えぐいな、そこまでは勝てんわ。全部同じなのね。レースの展開が。これはちょっと無理だなって。多分誰がとっても同じ感じになる。そうだね。まあ、セイウンスカイ使ったら同じですよね。勝ち方としてはね。俺は一応セイウンスカイと、あとね、デバフ役で、エアグルーヴさんを入れて。あ、言ってたね。あと、ウォッカとグラスワンダーを半々ぐらいで、差し育成で、作ったやつを入れてたんですけど、まあ、セーウンスカイ以外はゼロ勝で終わりましたね。まあ、そうなるよね。セーウンスカイが、ね、65勝でしたね。81戦中。そこまでデータは取ってないわ。いやー、でも勝つね。勝率 80% 以上だった。ちょっとね、セーウンスカイが強すぎるっていうところではなくて、うん、俺、安田記念のレースだったら、待機シャトルを使いたかったのね。俺はそういう楽しみ方をしてるんですよ、馬娘を。まあ、タウラスハイも。待機シャトル。タウラスハイ。まあ、はまんないからね、固有が。ジェミニハイもまあ、そのレースで活躍した馬を使うっていうのでやってきて、いや、マイルだったら待機シャトルでしょっていうのはずっと思ったんですけど、で、ルームマッチで試しに試走させたときに、うん、もう、全然勝てなくて。だろうね。そこでね、ひよったのよね。地固めの星雲スカイを作らないといけないんだ。作ったらちょこちょこ勝てるようになって。そうだね。本番でもぶち抜いてくれて。まあゲームのね、仕様としてハマるキャラが出てくるっていうところは仕方ないのかなって思うんですけど、ええ、俺自身の楽しみ方をね、そう。負けちゃった。一貫できなかったところに、ちょっとね、うん、
なんか、なんだろうな、ジェミニ杯までは、うん、なんかトレーナー個人個人の試行錯誤をしてる感がすごいあった気はするのよね。稲葉もしてたでしょ、作り直したりとか。まあだいぶね、そうだね。やっぱね、ルームワッチですよね。そう、研究がすごい進んじゃったからさ、うん、ルームワッチ前はね、試す場所がほとんどなかったもんね。うん、レオハイもね、うん、結局またセイウンスカイの固有が強いしね。あ、そうなんだ。そうなのよ。そこまで情報収集できてないですね。レオハイが一応宝塚記念と同じルールなので、ね、うん、阪神2200ってなるとまた終盤入った時がコーナーの中なんで、そこで1位キープできてればセイウンスカイがまた抜けるんですよ。うん、ので今のところ水着マルゼンとセイウンスカイが水着マルゼンいいんじゃないかっていう話ですね。はい、宝塚で勝ったこの馬を勝たせるっていうのがすごい難しくなってきてる感じはする。うん、まあ仕方ないですね、チャンピオンズミーティングの仕様上ね。うん、あのイベント以外にももっとなんか盛り上がれるものを作れないと馬娘ちょっとこっからは厳しいんじゃないかなと思ってますけど ね、 そうね。どんどんなんかガチ勢とライト勢だけにこう振り分けられてっちゃう感じはする。そうだね。まあ細々と俺は続けていこうかなと思ってますけどね。俺もね、あの課金をほどほどに続けてはいきたいんで。もうすぐあれだしね、あの、あ、馬箱って買ってる DVD 買ってますよ。お、馬箱のね買ってますよ。4がね、もうすぐ届きますからね。いつ撮ってるかは言いませんけど、ちょ説明した方がいいんじゃないですか。アニメのブルーレイアニメのボックスですよね、はい、ブルーレイボックス買うと、アプリ用のなんかコードがついてきて、そうそうそう、で、うん、特典 の、 あのサポートカードと、うん、あとそのブルーレイ DVD 全部買ってると、うん、あの好きな育成ウマ娘が一人手に入るっていうね。俺アニメのブルーレイボックスとか買うの初めてだよ。いやでもそれぐらいよく売れてるらしいよ、やっぱ馬箱には。まあね、馬娘の人気とその特典商法と相まってありえないぐらいアニメ DVD としては売れてるらしいですからね。ゲームやってる人はまあ買った方がいいですよね。そうそうそう、買って損はない、うん、すげえ結構おまけ豪華だからね。おまけが豪華で、うん、ゲームに課金するよりこっちの方が得なんじゃないかぐらいのおまけがついてますから。そうね、うん、あと地味にね、あの元の馬が好きだと、うん、特典映像であの名馬を訪ねに行くコーナーがあって、うん、あれを俺すっげえ楽しみにメジロマックイン特集めっちゃ良かったわ、ボックス3、うん、メジロマックイン特集なのにメジロライアンの話ずっとしてるんですよ、牧場。すごい、ライアンの話をしてる時のね、笑顔がすごい良かったね。まあ、チャンピオンズミーティングは、動画でやるのは一旦ここで。この辺ですかね。ということで、あとはあれですよ。本ちゃんですよ、我々。本ちゃん？そっちが本ちゃんなんだね。そっちが本ちゃんじゃないの。最初そういう話だったよね、でも。そう、西見の大商店の。そう詰めるやろうよ話です。ええ、詰めましょうよ。前哨戦ですよ、チャンピオンズミーティング、ね、チャンピオンズミーティングが前座か。そうだね。まあどうやるかをまだ何も決めていないんだけど、まあ 3-3 で出して、あとはモブで埋めてやるしかないよね。9頭立てでいいかい。どうかね、この辺もどうするかだよな。どうしようね。なんかありますか、ガミさん、プランは。僕は全部18でいいかなって。ああ、まあ俺もそれでやってみればいいんじゃないのって思うけど、一回やってみればいいんじゃない。そうそうそう、うん、一回なんかルール決めてね。うん、有馬記念のルールにしますか。2500。ああ、いいですね。なんで有馬記念なんですか。いや、もうなんか、なんとなくかい。チャンピオンズミーティングからの流れで、うん、最後じゃないけど、まあ、締め、一旦締めるには有馬記念がいいかなっていう。
あー、なんとなく有馬記念って年の最後みたいなイメージあるし、実際そうなの？そうですよ、年末ですよ。年末やってますよね、有馬記念で。一回やってみるか。じゃあ長距離、ね、有馬記念の18人レースで、うん、ランクは B プラスでいいですか？A じゃダメかい。 A でもいいけどね。 A だと、うん、B プラス作るためには俺は多分下げないといけないですね、サポートカードを。そうでしょうね。いやでもそう、そのこと、いや最後遊べばいいのよ。俺最初タウラス杯の大神とか半年ぐらい遊んでたからね。ああ。UFO キャッチャーとかゲーセン行ってたよ一緒に。そうか、あえてその制限用のこう作るっていうの俺やったことないからね。ああそういうことね。まあちょっとやってみるか。いいや。なんか言ってるとね始まんないですからね。 B プラスでやってみますか。俺ね多分ね A プラスはもう星4の子じゃないと作れないぐらいギリギリのとこなんですよ。 A の中でもなんか1万800点とか、うん、調子いい時で1万1000点ぐらいの評価点がせいぜいなんで、 B プラスの方が僕はありがたいですね。じゃあ B プラスでやってみよう。おざっす。33でじゃあ使う子を選ぶ感じかな。使う子はドラフト制で。そうね、せっかくだからチャンピオンズミーティングで使った子にしようかなと俺思ってるんですけど。そこはね、うん、そしたらまあちょうど被ってないからいいですけどね。うん、そうか、被ってないか。そうそうそう、被ってない代わりに俺は選択肢が6人しかいなくなっちゃうけど、チャンピオンズミーティングで使った。あ、いや別にガミはいいですよ、好きな子を使って。いいかい。うん、オッケー。あとなんかパレとかさ、両馬場とかさ、 あの辺はランダムってできるんだっけ？ランダムができるはず。じゃあランダムにしよっか。ちょっと緑スキルを ねつけづらいですけどね。そうか、緑スキルは確かにすごいつけづらくなる。ここが重要ですもんね、チャンピオンズミーティング用の子を作るときはね。うん、やる気、天気、季節、馬場、全部ランダム。緑をつけられんな。うん、緑は、まあ、距離だけだね。非根幹距離はあるかな。そうだね、うん、中山右回りだからそれはつけてもいいんだ。ペラを使いてえな。ペラを使ってないでしょ君。有馬はちょっとオペラ王の有馬はなんかドラマがあんの？オペラ王の有馬はすごいですよ。2000年のオペラ王の有馬はすごいですよ。有馬ってなんかよくドラマチックな感じになるイメージだけど、東海帝王もそうだし。そうだね、オグリキャップとかもね、引退レースで勝ってるんでしょ。うん、この年で引退みたいな人が結構いるから。そうなると、うん、最後のビッグレースに有馬がなることが多いよね。じゃあなんとなく決まりましたかね、西見。なんとなく、そうですね。ルームマッチ大賞典に向けてのあれは。はい。次はその馬娘のドラフトを取るということで。そうだね。まあルームマッチをちょこちょこやっていくでいい気がするけど ね。はい。はい。楽しみにしております。うん。じゃあデミニハイはとりあえずお疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。ということで、はい。はい。じゃあまた両杯とルームマッチに向けて頑張りましょう。うん。